はいどうも、関西クラクラクラブのコミです。さて本日はですね、クラン対戦は、まあ、クラン対戦からなんですが、今までとはね、ちょっと逆で、攻められたアタックからね、ちょっとね、学べることが多かったんで、お話をね、していきたいというふうに思います。で、今回のね、メインテーマっていうのは、別動隊なんですね。まあ、別動隊っていうとね、先日、まあ、私別の動画で、ボマーが結構ね、いい仕事をするよなんていうことを、お話ししたかなというふうに思います。まあ、ボマーだったり、主力のね、裏側から、ホグライダーとか、まあ、こういうのをね、入れる方法っていうのが、まあ、よくある別動隊の形なんですけども、今回紹介するのは、最初から最後まで、ずっとね、活躍し続ける別動隊なんですね。で、この14番さん、インドネシアのクランのね、方なんですけども、攻めてきているアタックで、2本ぐらいかな、2本、動画見てもらいたいんですが、両方ともね、同じような、編成でアタックしてきています。で、攻め方としては、クイヒーからウォールバスターで壁を開けて、で、そこにね、ペッカやボーラーをドドッとこう流し込んでいくと、まあ、いうようなね、形のアタックになってくるんですけども、注目したいのが、ここですね。これ。ここにいる、ネクロボーラーたち。このね、仕事が本当にね、まあ、めちゃくちゃすごいんですね。序盤からずっと出してるネクロボーラーで、いかにもこれやられちゃいそうにね、見えるんですが、実はね、このままずっと最後まで行き続けて、壁際の施設をね、カットし続けるんですね。まあ、これが、どれぐらいね、意味のある仕事なのかっていうのは、ちょっと一旦ね、まあ、こう話を流しちゃってるので、最後まで、このアタックを見てもらってからもう一回ね、これ初めから見直してみたいというふうに思いますが、まあ、その時にね、このネクロとボーラーの仕事に注目して、まあ、見ていきたいなというふうに思います。この方法って私ちょうど1年から1年半ぐらい前に、まあ、よく使ってたんですね。で、使ってたんですけども、意外と安定しないんですよ。当然ネクロマンサーが、やられてしまうと、もうここ全然機能しないパートになっちゃうので、それをね、どう長生きさせるかっていう、ポイントがあんまりこうね、まあ、いわゆる言語化というか、ことの、マニュアル的なところに落とし込めなくて、うまくいかなかったんですけど、今回のね、この人のアタックを見てたら、まあ、それが結構ね、気づけたなっていうふうに思ってるんですね。で、どういう気づきかっていうと、これね、見ててほしいのは、二つあるんですね。一つはまず、ここら辺の施設。ごめんなさい、ここじゃないな。この辺ですね。この辺の壁際のこの施設っていうのが、見てください。そんなにね、そんなに、ネクロマンサーの天敵になる施設っていうのが多くないと思うんですよね。まあ、せいぜいこの迫撃砲と、あとここにあるウィズ島。まあ、これぐらいなもんですよね。あとはみんな単発攻撃施設になってるんで、結構ね、ここネクロマンサーが無双できるっちゃ、まあ、できるような場所ですよね。で、さらに、もう一個注目してもらいたいのがここです。これね、ネクロを出す前に、なんか、ごつい黒いのいますよね。ペッカが出てきてるんですね。で、ペッカの体力の減りを見てください。こんだけ減ってるってことは、まあ、相当なね、ダメージをペッカが序盤受けてるわけですよ。で、そのダメージを吸収してくれてるおかげで、今、ネクロマンサーだったり、そのスケルトンたちが、ちゃっとね、こう生き残ってますよね。で、この一番の仕事っていうのは、このぐらいのところをこうカットしてくれることによって、そこに中に入ったこのボーラーたちが釣られないんですよね。こっちに行かないんですよ。行かずにどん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 奥へ奥へとこう進んでいくんですね。これね、サイドカットっていうとどうしてもその主力部隊、まあ、今回で言えばここにいるネクロ当てないよな、ボーラーたちですね。これを壁の中に入れるための、なんていうのかな、まあ、序盤の作業とかね、まあ、いうふうに感じる方が結構多いと思うし、まあ、私もそうなんですけども、サイドカットっていうのは、このゲームの開始から最後まで、厳密に言えばずっと続いてるんですよね。中に入ったユニットが壁際に散ってしまわないように、ちゃんと束になって、まっすぐ同じ方向に進むには、壁の中に突入してからもちゃんと、そのユニットたちね、主力の周囲がカットされている必要があるんですね。その仕事っていうのを、このネクロボーラーがきちっとね、やってくれたっていう、まあ、ことなんだなっていうふうに思います。
いや、まあすごいですよね。ちょっとね、もう一本のアタック見ながら、もう少しね、この仕事を深掘っていきたいっていうふうに思うんですけども、これ、ミッチーさんですね、攻められたこのアタック見てもらいたいと思います。で、ネクロボーラーの仕事っていうのは、今回、ここですね、この辺りっていうのをネクロボーラーがやっていきます、仕事ね。で、クイヒーはここからスタート。こっち側、九時方面に歩いた後に、こっからね、バスターで入っていくと、主力がね。まあ、そのようなざっくりプランニングになってます。で、早速ね、アタックが始まってますね。クイヒーに、グランドオーデンをつけて、これは、クイーンに対してのね、体力増強効果とかはないので、まあ、単純に、施設の破壊をね、こう早めて、クイヒーパートの進行を、加速させる。まあ、そのための、グランドオーデンですね。まあ、話はそれますけども、グランドオーデン、クイヒーにつけると、今言ったような効果がある反面、ちょっとね、グランドオーデンがダメージを受けちゃったりすると、ヒーラーがそっちについちゃうっていう、まあ、リスクもありますね。はい、で出てきました。このバーバリアンキングを今度は盾にして、ボーラーとネクロマンサーなんですけども、これね、なんで、こんな方向行ってたというところ、多分もう失敗ですね。本当はこっちにこうね、バーバリアンキングとネクロボーラーを走らせたかったんですね。でもうまくいかなかったってことだというふうに、まあ、思いますが、まあまあ、ワンテンポを置いて、ちゃんとね、ボーラーとネクロがね、こっち方面にこう流れてきましたね。で、この仕事の、効果が分かるのはこの辺です。ちょっと見てほしいんですけど、ここにユニットが流れてますよね。こっちにこう行ってないじゃないですか。行ってない。代わりに、見てください。これ、こっちには行っちゃってますよね。ボーラーだったり、あとはクイーンが、今矢印書いてるこっち方面にはどんどん流れてっちゃってます。これなんでかっていうと、ここの施設がカットされてなかったからなんですね。わかりますかね。これカットされてたら、きっとクイーンたちはこっちにこう進んでいたというふうに思うんですよ。これがね、壁の中に入った以降も、さらにの壁際をカットする効果ですね。見てほしいのは、まあ、ここに生き残っているこのネクロマンサーとボーラたち、まだまだ全然ピンピンしてますよね。まあ、こいつらがしっかりとこの辺をカットしてくれたっていうおかげで、ユニットはこっちには流れずにこっちに行って、でこっち側は残念ながらカットがされてなかったから行っちゃったという感じですね。でもしもね、これね、3点にこう流れてしまったら、おそらく大失敗ですね。ユニットが全部散っちゃって、カッコ撃破されて全滅、まあ、っていうねパターンになったんじゃないかなって思うんですけども、まあ、これはね、しっかりと、上側の方がカット、されてたんで、ユニットがね、さほど中に入っていたユニットが散らばらなかったと。ネクロまだ生きてますからね。さっき出したネクロマンサーが。この生命力たるやすごいですよね。まあ、いかにネクロマンサーとボーラーの組み合わせっていうのが、ハマると強いかっていう、まあ、ことの裏返しですね。まあ、3体出したネクロのうちの2体が最後まで生き残ってますから。さて、まあ、こんなところです。まあ、今日のね、お話っていうのは、サイドカットのために出した、ネクロマンサーとボーラーの、まあ、少数部隊っていうのが、ずっとね、壁際をカットし続けて、最後、終盤まで生き残りながら、壁の中に入っていくね、主力部隊っていうのをサポートする、まあ、っていうお話でした。まあ、これも別動隊じゃ別動隊なんですけども、意外とね、気づいて、数に忘れちゃうような、ネクボーの、まあ、使い方になってきますんでね。まあ、ぜひぜひ、ペッカと、まあ、ボーラーを主力にして、こういうね、力押しの攻めをする場合には、使ってみてもらえたらいいかなっていうふうに思います。まあ、使う場所だけはね、ちょっと気をつけてほしいかなというふうにも思いますね。あんまり壁際に、ウィザードの塔があったりとか、あとはまあ、防衛施設が、まあ、めちゃくちゃあるような、配信に使っちゃうと、ちょっとね、火力に負けちゃうので、壁際にまあストレージとか、まあ、こういうところですね。今言った、こういうところ、こういうところに、まあ、ストレージだったりね、その金庫とか金山とか、まあ、エリクサーなんちゃらとか、まあ、そういうのが比較的多いような配置だと、ネクロマンサーとオーラーで安全にね、それを削ることができて、中に入ったユニットたちが、まあ、そっち方面に向かわないというね、いい形が作れますんで、まあ、ぜひね、使いどころを見極めて、やってみてもらえたら嬉しいなというふうに思います。
はい、というところでね、本日は失礼したいというふうに思いますが、よろしければグッドボタン、チャンネル登録、そして今後もご視聴どうぞよろしくお願いいたします。最近ちょっとね、関西クラクラクラブ、いろんなイベントでね、週末クラン行ったり来たりあっちょこっちょやってますけども、基本はね、本体の方で、タウンホール10から、受け入れやっておりますんでね、ぜひ一緒にという方がいらっしゃれば、門を叩いて、もらえたら嬉しいなというふうに思いますので、よろしくお願いいたします。はい、では本日はこのあたりで失礼いたします。バイバイ。